攻撃を受けたあの時は君はいつもと変わらなかった。お嬢さんの結界はちゃんと張ってあって外からの攻撃で破られたわけじゃなかったんだね。ええ。ということはさ、これって。は？内部班の犯行？でも飛行艇で攻撃してきた奴はいたんだし。考えたくはないけど、この中にあの男と繋がってる人物がいるかもしれないってことよ。そんな。ミコト、攻撃してきた相手はどんな奴だったんだ？若い男よ。見たこともないタイプの銃を使っていたわ。あれは私たちの能力とは異なるものだと思う。